言って、それはイフって言ってるじゃん。完全にイフって言ってるんで、そんなわけないじゃん。いや、それは持ってる。本当にそっくりです。そうなの？はい、マナフィーがくしゃみをしたら、もうしもああ、そういうイフを歌うっていう